2025年秋、月川荘キャンプ場に来た動画。いつものように焚き火に当たっていると、茶白が来たので一緒に焚き火に当たる。そして夜が更ける。膝の上から動こうとしないのでトイレを我慢するがっくし。そして、撫でる。とても眠そうな猫さん。猫さんの眠そうな動画見て一緒に寝ましょう。おしまい。